ちなみに外角って何だか分かります？三角形で例えば仮に示してみると、まあ、これの外角で、この赤で書いたやつが外角です。どういうものかっていうと、一つの辺を延長してみて、その他の辺となす角、この角のことです。で、外角の合計は360度になるんですよ。なんでかっていうと、じゃあさっきの式引っ張り出してみますね。これから求まります。で、これから求まるんだけど、まず内角1つと外角の合計、